だやってないん。匂いを消す消臭法10選。1、生ゴミが臭い。そんな時は重曹を振りかける。2、シンクが臭い。そんな時は50度のお湯を溜めて一気に流す。3、レンジが臭い。そんな時はコーヒーかすを600ワット2分でレンチン。4、ゴミ箱が臭い。そんな時はオキシクリーン1杯と50度のお湯で20分放置。5、タッパーが臭い。そんな時は塩小さじ1と水を入れてシェイク。6、冷蔵庫が臭い。そんな時はアルカリ電解水で拭いて雑菌とおさらば。7、洗濯物が臭い。そんな時は洗剤ケースや糸くずフィルターの汚れやカビを撃退。8、靴箱が臭い。そんな時は余ってる保冷剤の中身を出して発火油を垂らせば虫予防にもなる。9、トイレが臭い。そんな時は歌マロとクエン酸を混ぜたクエマロで壁と床を念入りに拭く。10、息がニンニク臭い。そんな時は皮を剥かずにリンゴにかぶりつく。次回ハイター眠らせてへん。